心診療所チャンネル。心療内科精神科の薬、今回はペロスピロン、ルーランについてやっていきたいと思います。よろしくお願いします。この心療内科精神科の薬の動画では、メンタル分野のさまざまなお薬に関してご紹介をしています。今回は比較的副作用が少ない向精神病薬ペロスピロン、ルーランについてやっていきたいと思います。まずこのペロスピロン、ルーランとはということですけれども、これは主に統合失調症に使う向精神病薬、その中でも SDA というところに属するものの一つになります。幻覚や興奮など陽性症状への効果は一般的に弱めではありますけれども、一方で副作用は少なくて、10代の方や高齢者の方に使うことがあります。この統合失調症とはということですけれども、これは悪化した時に混乱や幻聴や妄想、これらが目立つ脳の不調になります。主に脳のドーパミン作用の過剰、出過ぎてしまうなどのことが背景とされています。治療としてはこのドーパミン作用を抑える抗精神病薬を継続して使うことが基本とされています。この抗精神病薬ですけれども、これは脳のドーパミン作用を抑えて統合失調症の改善を図る薬です。これは治療のほかに再燃予防、ぶり返しを防ぐという意味もありまして、良くなってからも続けて使う必要があります。主に効く場所によって大まかに3種類に分かれます。この効く場所による3種類を見ていきますけれども、主にはドーパミン遮断薬、SDA、マルタになります。このドーパミン遮断薬は脳のドーパミンの受容体でドーパミンを遮断すると。SDA に関してはドーパミン以外、セロトニンに対しても作用するということになります。マルタに関してはこのドーパミン、セロトニン、その他いろいろな脳内物質を調整します。今回のペロスピロン、ルーランは SDA というところに分類されます。この SDA とはということですけれども、これはドーパミンとセロトニンを遮断等する薬になってきます。主にドーパミンを遮断することによって陽性症状の改善を期待する。一方でセロトニンも調整しますので、結果として副作用があまり出にくいというところを期待するものになります。この中で SDA の一つ、ペロスピロン、ルーランの立ち位置ですけれども、これは相性が合えば続けやすい薬というふうに伝えます。ペロスピロン、ルーランの特徴ですけれども、これは受容体への効果が長く続かないというところがあります。そのため陽性症状への効果は、差がある中あまり強くないんですけれども、一方で眠気も含めた副作用があまり出にくいというのが特徴になります。このペロスピロンの副作用としては、あまり全般的に目立つものは少ないと、その中で人によって出るのが、いわゆるパーキンソン症状、歩きにくかったり飲み込みが悪くなったり、これは量が多くなった時に注意が必要です。もう一つはプロラクチンの上昇、これはホルモンの上昇によって女性ですと生理不順などが出ることがあります。続いてが眠気やふらつきというところ、ただこれはあまり出にくいとはされています。ここを踏まえてペロスピロン、ルーランの長所ですけれども、まずはこれ副作用があまり全般的に出にくいというところ、2つ目としては長期的に長く使っても体への影響が少ないというところ、そして飲んだ時の違和感が少ないので、そういった意味で薬の違和感を感じやすい方でも続けやすいというところが特徴になります。一方でペロスピロンの短所ですけれども、まずは全般的な陽性症状などへの効果があまり強くなくて、かつかなり差が大きいというところ、特にいわゆる興奮を抑える鎮静作用が少ないので、情動面、興奮などに対しての効果には弱点があるというところ、あとは薬の効果効き目は短いので、原則1日3回、少なくても2から3回の服薬が必要になるというところがあります。このペロスピロン、ルーランを検討する場面ということですけれども、まずは10代や高齢者の方、副作用が気になるという年代の方に効果を期待します。続いては他の薬で副作用が出やすいという方、この薬だと副作用が出にくいということは期待できる場合があります。3つ目が違和感で薬を続けにくいという方、そういう方に関しては副作用が出にくいこの薬が有効になることがあります。ではペロスピロン、ルーランの実際の使い方ですけれども、原則は1日12ミリ、これを1日3回に分ける形で使います。もっと少なく8ミリなどで使うこともあります。そして効果が不十分であれば、徐々に増やしていって、最大は1日48ミリ、原則やっぱり3回に分けます。副作用が強く出ることがあった場合は、薬を微調整して減らしたりする。あとは場合によっては薬を変えるということも検討します。そして十分な量でも効果が不十分であった場合は、この薬の場合は薬を変える、より効果が強いものを見込む薬への変薬を見込んでいきます。そして安定した後に関しては、安定しても基本的には再燃予防のため維持療を続けていきます。時に副作用が出ている時など減薬を減らすことを慎重に検討するんですけど、その場合はやっぱり再燃のリスクに注意が必要になってきます。
今回はペロスピロンルーランについて見てきました。この向精神美薬ペロスピロンルーランは SDA という種類に属する向精神美薬になります。効果は弱めですけれども、副作用の少ないことを期待する薬になります。まとめると、会えば続けやすい薬ということがありまして、特に副作用が気になる方、10代や高齢者の方に使用を検討するものになります。原則1日3回使います。微調整ができるため副作用に対する対策は強いんですけれども、一方で十分な量を使っても効果が不十分な場合があります。その時はより効果が強いことを見込む薬に変薬変えることを想定していきます。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録していただけると大変励みになります。